してスーパーガースペシャルドフォーユー東京ミューミューニューラジオスミュージー東京ミューミューニューラジオスミュージー第15回が始まりました。桃宮いちご役天間ゆうきです。ドドン最終回わはい、相沢ウィント役日向未来です。みんなに会えて嬉しい、よろしくお願いします。初回はい、緑子アレタス役十二涼子です。本日もよろしくお願いいたします。はい、ポンプリン役トダリアンです。最終回もはっちゃけたいと思います。よろしくお願いします。はい、藤原ザクラ役石井桃香です。最終回もスミュージーらしさ全開でいくぞ。いいねいいね。このラジオは毎月2日と12日の月2回更新し東京ミューミューニューを盛り上げつつ私たちスミュージーのことをより知っていただける番組となっていますが、今回で最終回。まあ明るく終われたらね、はい、そうですね、うん、最後は初回以来となる5人全員でお届けしちゃいます。番組のハッシュタグはカタカナでハッシュタグスミュラジです。ラジオを聞きながらぜひぜひつぶやいてください。はい、12月2日からなんとスタートしてたんですが、まるっと7ヶ月経ちました。わー、早っ。もう最初は結構緊張してたけど、ね、どんどん慣れてきて、もう今のわちゃわちゃなんか考えられなかった。確かに誰が誰だか全くわからない。やばいよ、ラジオにあるまじきあれですよ。はい、で本日あのいちご回となる15回で完結いたします。はい、ね、ここまで聞いてくださった皆さん本当にありがとうございます。ありがとうございます。今日はスミュラジのことを振り返ったり、ミキサーのみんなの感想を紹介したり、完結したアニメ東京ミューミューニューの話をしたりなどなど、にぎやかにお話ししていきたいと思います。はい、ということで皆さんちょっといちご回ということで、はい、本日は、はい、私がなんと名セリフを、いいんですか、いいんですか、そんな、いいんですか。それでは東京ミューミューニューラジオスミュージー、ラジオでもご奉仕するにゃん。おー、はい、さすがですね。やっぱりこれです。ありがとうございます。東京ミューミュー&スミュージーの話ー、ということで今日は最後なので、心ゆくまでメールを紹介して東京ミューミューニューの話をしていきましょう。さあまずはもっともぎたてスペシャルスミュージーがなんと完結ということで6月22日に開催されました。まあ残念ながらあの私の方は参加ができずという形だったんですけれども、みんなが精一杯頑張ってくれて、そして私はなんと壁に刺さっていました。頑丈に貼っといたよ。はい、壁に刺さっててとってもびっくりしました。そんなもぎたてのメールもたくさん今回もうできる限り時間が許す限り読んでいこうと思います。はい、はい、じゃあまずはい、じゃあ順位から読んでいきますね、はい、うん、スーボバルンルンさん。はい、6月22日のもぎたてに参加しました。今回で月1開催のもぎたてが終了という発表がありましたね、自分は3月のワンマンに友人に誘われてから初めてここで月1のもぎたてが楽しみでした。まだ数える回しか行けていない中で終わりが見えてとても悲しいですが、たくさんの元気をもらいました。今後も他にイベントが続きますが、あるイベントは全部行く気で行きます。スミュージーが大好きです。ありがとうございます。続いて
ゆきさんからいただきました。6月22日のもぎたてスペシャル、お疲れ様でした。今回がスミュージーちゃんのイベント初参加だったのですが、うん、ずっと大好きだったスミュージーちゃんに会えて本当に嬉しかったです。開演前サプライズのマイスイートハートで最終回を思い出して号泣、うん、そしてビタースイートダーリンでスミュージーのメンバーが発表されたオーディションの様子を思い出して号泣、うん、最初から最後まで泣きっぱなしでした。ビタスイは振りを覚えていたので一緒に踊りながらパフォーマンスを見ていました、うん、本当に幸せな時間をありがとうございました。もぎたての配信は一旦終了とのことですが、これからもミュウミュウニュウとスミュージーちゃんを全力で応援します。大好きです。ありがとうございます。続いてしんさんからいただきました。6月のもぎたて参加しました。ライライが出演見合わせでしたが、皆様のパワフルな姿、ライライがまるでそこにいるかのようなパフォーマンスに心の汗がてんてんてん。アクスタライライはいましたね、わら、うん、メガモルフォーゼチャレンジ、ライライの分も気になります、うん、おラブイズは初披露で心がぐっと持っていかれました。8月のワンマンで完全版ラブイズワーが聞けることを今から楽しみにしています、うん、一旦終了という言葉を信じ、いつまでも末永く応援しています。最高のイベントありがとうございました。ありがとうございました。そうだな、あの企画の時のライライの、うんうん、チャレンジ、ライライ何だったんだろう ね、 あれね、お題の気になる、確かに気になる、何だったんですか。私のお題はなんとめちゃめちゃ裕福なお嬢様のセリフ、いいやん、聞きたいだったらしい。いいね、すごい、聞きたかった。まあいつか、決して今やろうとか、いつやるの、もういつか、今でしょでしょそれは。めちゃくちゃ裕福なお嬢様、裕福なお嬢様のセリフ、うん、みんなもし思いついたらポンポンポンって言わん、あ、じゃあ未来最後に言うわ。そしたらみんなポンポンポンって言って、あ、テンテンからじゃない、こう言ったら、なんだろうな、テンテンモモリアン、リオチ、めちゃくちゃ裕福でしょ、ひざむずきなさー、いいか、勇気あるよそれ、ちょっと嫌な人になっちゃった。え、もっと時間があればなんかもいかもなるからね、あれだね。パンがなければケーキを食べればいいじゃない。ああ、ね、劇場だ、劇場。わかんない、意味わかんないけど。え、劇場？どういうこと？マリー・アントワネットだよ。そうなんだ。会えない。すいません。なんだろう。鼻を噛むならお金で噛みなさい。もう膝をめてきなさいよ。持ってかれてんのよ。ダメだし、いつ感じる、いつ感じるよね。多分同じ人だよね。持ってかれてるよ。同じ人。どうしよう。ジュにも考えさせないよ。え、この紅茶、フランスの香りがしますわ。でもいいかも。やり性格がいいバージョン。お嬢様でしょ、ちょっと待ってね、やばい、ドアセリしちゃったよ、膝を置きなさいで。どうしようどうしよう、待って、あ、わかった、はい、はい、結構よ、お金だけはあるから。うわやだ、でもこれはいけたんじゃない、ライライ、もしやってたら、だって裕福なんしか言えないから、うん、ちなみにてんてんは、うん、てんてんのお題が嘘でもいいので得意料理を発表して、うん、みんなのハートを掴んでください、うんうん、そしてりょうちゃんのお題がしけっても美味しい食べ物、うんうん、でりあんが可愛く一言まるまるなな、うんうん、でももちゃんが大きいことでも小さいことでももぎたてスミュージー一番の思い出、うんうんうん、なんかこれずるいね、えずるいね、最後、そう、はい、でも最後選ばれたのは未来ですから、うん、スミュージーのもぎたてのアルパカだった、そう、パカパカ、そうそうそう、アルパカ。そういうことか、だからあのツイッターでアルパカがすごいなんか上げてたのか、モモがライライのアルパカって言ったらみんな共感してくれて、なんでしなくていいんですよ。あんなの忘れ去ってください、本当に。懐かしい ね、 ね、懐かしいアルパカ、いろいろありましたね、ちょっと私も悔しかったな、参加できなかったの、本当だね、やっぱ
最後の最後のもぎたてだったから、ね、悔しさも残りますけど、まあ、この悔しさをワンマンでね、ぶつけていこうかなと思います、はい、はい。まあ、もぎたては最初配信から始まりまして、2020年でしょ。そう。21年。21年か。21年か。ね、あのカフェスペースから始まって、気づいたら有観客のライブが、ね、本当だね。ライブ配信になって。さらっとね。そう、そう気づいたらね公開生配信もあったしねそうそうそう懐かしいどういやあっという間にいろんなことやったね、うん、いやでも初期の頃はやっぱ胸キュンが多かったよねそうねなんかねぐさぐさ来てたよね毎回そうみんな帰り電車でさいやもっとこうすればよかった反省会開かれてた懐かしい、ね、最近ねないもんねなかったね、うん、あれがあって強くなった確かに心が確かになんかそんな胸キュンやってって言われてもさ、うん、うわーってちょっとなんだかそうねちょっとねあの強くなったよね、うん、確かに無茶ぶりに強くなったかも、うんうんうん、確かにあのバラエティーコーナーのおかげで、うんね、あと浴衣も来たし来たねーデンデンがね着付けてくれてそうだデンデン着付けてくれてねあれ大変だったよねみんなさねすごかったよ一人一人着付けてさ、うん、ねあんまでもすごいいい思い出あよかったすごいねなんかテンテン職人みたいな顔してたはい次誰みたいな終わったよ次何呼んできてみたいなすごい着付けしてた姉さんだ姉さんで懐かしい懐かしいねサンタさんとかねあーサンタ懐かしいみんなのさ誕生日とかお祝いしたりさジュニがねすごい感動の泣いとかそうだよもぎたてで何回泣いてるんだよっていうくらい思い出が何回泣いたわかんないもう数え切れないぐらいもぎたて配信でも会場でも泣いてたからもう大人になりましたよその分やっぱり早かったですかねいやだって この間のボロ泣きだったじゃん見たからね最後のやつ最後のみんなの一言見てたからねあれはもうみんなさ泣かないようにって思って、うんうんうん、めちゃめちゃ我慢してたんだけど、うん、それが逆にさそう逆にダメだダメだって思うと泣きにきちゃってもうだからあれ見ながらすごい未来も家でうるうるして、うん、みんなきっと耐えられなかったんだだってでもいつも泣かないももちが泣いた時点で私はそうももちの涙でおおってなっちゃって久しぶりに目から涙が出ましたいや本当全然なんか泣かないから涙やねそれ普通だった乾いてるのあでもね待ってどうしたのちょっと荒ぶってる荒ぶってますな5人集まるとうるさいあー楽しいいやでも本当にもぎたてで楽しいねこといっぱいやらせてもらったから、うんうん、本当にいやおばあちゃんになって、うん、あのいつの時代に戻りたいですかって言われたらこの時代に戻るもぎたての時代に、うん、確かにみんな泣いてるよ今頃聞いてる人俺もって言ってた私も、ね、本当にいろいろもぎたてでこう得たものだったり、うんね、皆さんとそれこそ対面で会ったりするのももぎたてが、うんうんほとんどあとリリーベもあったけど、うんうんうん、ライブはねそこでしかもさゆきさわさんっていう名前つけたのもぎたて、うん、そうだよじゃなかあ初めのもぎたてそうだ、ね、なんかどうするって言って、うんうん、みんなで考えてそうだねだから本当にミキサーさんとの思い出が詰まってるのはほとんどもぎたてと言っても過言ではないくらいなので、うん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 本当に皆さん約2年間、うん、もぎたて応援してくださってありがとうございましたありがとうございました、はい、さあということで、うん、その他のいろんなメールももらってますので、うんうん、読んでいただきましょうはい、ミュージーについてのメールですねあんずさんからいただきました東京ミュウミュウ大好きでニューが始まりますと聞いた時めちゃくちゃ嬉しくてアニメもすごく楽しみだったのですが、うんうん、スムージーが発表された時本当にキャラが現実に飛び出してきたような可愛さに衝撃を受けました、うん、歌やダンスや演技を人一倍努力して頑張るキラキラとしたスムージーの皆さんがより演じられているキャラクターと重なりました、うん、ミューティングに行ったミューティングって懐かしいな懐かしいミューティングに行った時生で聞いたビタースイートダーリン本当に感動しました、うん、東京ミュウミュウニューのアニメが終わってもスミュージー大好きですはいありがとうございます森蔵さんからいただきました
スミュージーの皆さん、こんにちは。こんにちは。アニメもついに完結しましたね。約3年前にリメイクが発表されてから気がつけばあっという間でした、うん、オーディションやもぎたての第1回を見直すと皆さんめちゃくちゃ初々しくて頼りない感じでしたがアニメと同じくバラバラだったミュウミュウが挫折を乗り越えて絆を深めて成長していく姿がみんなに重なって見えました、うん、皆さん本当に素敵に成長されたと思います、うん、最終回でイチゴたちもそれぞれの未来に歩き出しましたが、スミュージーの皆さん皆さんもそれぞれの新しいステージで輝けるのを祈っています、うん、スミラジもまたどこかでやれるといいですね。お疲れ様でした。本当、そうです、うん、AO だから青さんかな、うん、青さんからいただきました。私のお便りを読んでいただけているのかは分かりませんが、スミュージーの皆さんに感謝の気持ちを伝えたくて送らせていただきました。読んでます。私は声の方で声優さん、声の方で役者をやっていて1年間活動を休止していたのですが、活動していた時期にトラウマができてなかなか活動再開に踏み出せずにいました。ですがスミュージーがデビューしてからずっとアニメやイベント、ラジオなどを通してスミュージーの成長を見て感じて、もう一度やりたいと思い先月活動を再開することができました。すごい、スミュージーの皆さんのおかげです。踏み出す力と勇気をいっぱい与えてくださってありがとうございます。ラジオももう最終回を迎えるということですごく寂しく思います。アニメも終わりを迎えましたが、涙なしにはいられないほど感情移入して見ていました。拙いメッセージで長々とすみません。これからもスミュージーの皆さんの活躍を応援しています。ずっとずっと大好きです。あ、嬉しい。ありがとうございます。続いてこっちゃんからいただきました、うん、最終回にして初めてメッセージを送ります。スミュージーの皆さん、アニメにもぎたて最終回本当にお疲れ様でした。私事ですが、この度第3子をお腹に授かり、おめでとうございます。体調不良のため最後のもぎたてに参加することができず配信で参加しました。最終回と聞いて初めは寂しい気持ちが大きかったのですが、初回から参加していた身としてはスミュージーは本当に大きく成長したし、その姿に私は何度も救われました。ここまで続けてこられたメンバーをはじめスタッフさんたちに本当にお疲れ様でしたと伝えたいです。もぎたては終わってしまったけれど、ワンマンライブにメガ丸パーティーと、まだまだイベント盛りだくさんのスミュージー、私たちミキサーはこれからも東京ミュウミュウとスミュージーが大好きだし、応援し続けていることをどうか忘れないでください。いや、本当にたくさんのメールをね、ちょっと今回は4通しか読めてないんですけど、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ね、今ちょっと読めて、ね、何通かって限られて読んでますけど、ね、一応スミュージーメンバー全員は全部に目を通しているので、うん、はい、私たちの元には全部届いております、はい、皆さんありがとうございます。ありがとうございます。いや、でも本当今回のメールは本当になんかね、たくさんこう長文でくださってる方が多くて、初めましての方もね、うん、いっぱいいてたくさんいらっしゃって、ありがとうございます。ありがとうございます。まだまだありますか。まだまだありますね。じゃあ行きたいと思います、はい、アリサさんから、スミュージーの皆さんこんばんは。2022年の12月2日からスミュラジが始まって約半年経ったなんて、私はもぎたての頃からずっとみんなのトークが好きで、ラジオをしてほしいなって思っていたので夢が叶ったようで嬉しかったです。毎回メンバーが変わって月に2回も放送して、ミキサーにたくさんのワクワクや楽しいラジオを送ってくれてありがとうございました。本当にお疲れ様でした。サイさん、スミラジが今回の第15回で最終回なのは寂しいですし悲しいです。スミュージーの楽屋をこっそりスミュージーの楽屋をこっそり覗いているかのようなわちゃわちゃ感が大好きで、2日と12日が毎回楽しみでした。私は家事のお供にスミラジを聞くことが多く、苦手な家事も毎回ルンルンで、普段やらないようなところも掃除してしまうほどスミラジの日ははかどりました。お便りを読んでいくことも何回かあり、自分の声がスミュージーの皆さんに届いているのがとっても嬉しかったです。毎回耳が幸せで、特にリアンちゃんの豪快な笑い方には何度もつられました。かっこ褒め言葉です。ありがとうございます。こんなに楽しいラジオは初めてで終わってほしくないですが、過去の配信をこれからもたくさん聞きたいと思います。15回のスミラジオお疲れ様でした。また違う形でラジオをやっていただけたら嬉しいです。ずっとずっと大好きです。このみさん、スミュージーの皆さんこんばんは。スミラジも最終回ということで皆さんへの思いをメッセージにします。私は今まで某国民的アイドルグループが一筋で、ももちゃんと共演したことのある某座長一筋でした、はい、しかし東京ミーミーを通してスミュージーの皆さんを知り、いつの間にか夢中になり応援している自分がいました。
今までこの人のキャラクターとか性格とか好きだなとかそういう好きはありましたが、新たにこの方たちを応援したいと思わせてくれたのはスムージーの皆さんが私にとっては第2号です。今まで一人の推し一筋だった私に新たな新しい旋風を巻き起こしてくれたすごい存在なのですよ皆さんは、うん、びっくりマーク。皆さん応援するようになり、オンラインサイン会や直接会ってお話ができるお話会など今まで経験したことないことばかりで、何もかもが新鮮で自分自身の日々も変わりました、うん、皆さん応援するようになり、さらに毎日が楽しくなりました。皆さんがいるから毎日頑張れています。いつもありがとうございます。これからもよろしくお願いします。嬉しい、ありがとうございます。そしてもう一つ、黒猫さん、スムージーの皆さんこんばんは。今回ラジオが最終回ということで、初めて声優さんのラジオにメールを送らせていただきます。アニメ本編が最終回ということで、ラジオも今回で最後なのは少し寂しいですが、最後に初回のように5人集まっての放送が聞けることになってとても嬉しいです。いっぱい書きたいことがあったのですが、胸いっぱいで言葉が出てきません。アニメやラジオでのたくさんの楽しい時間ありがとうございました。これからも東京ミューミューニュースミュージーの5人が大好きです。ずっと応援しています。ありがとうございます。いや本当にね、私たちのね、このスミラジ本当に楽屋覗いてるかのような、本当に、ね、もう自由に話してさ、好き勝手やってもらって本当に交互に話すとかじゃなくて、もうみんな重なってんだもん。普通だったらねありえないけど、うん、でもなんかこう私たちの存在がきっかけで何かこう踏み出せる、こう一つのね、背中を押せるような存在になってますって言ってくれたりとかさ、家事普段やらないところをさ、ね、やっちゃうくらいこうはかどってますとか、そういうお声いただくのってめちゃくちゃ嬉しいなって、嬉しいね、ね、改めて思いますけど、ね、笑い声いいね、笑い声すごい本当に、まあ、よかったです、よかったです。ちょっと可愛く笑えればねよかったんですけど、いいね、あの楽器みたいな笑い方、楽器みたいな本当にすみませんね、本当にそれもスミラジの醍醐味だったから、ね、ね、もう本当に自由にやらせていただきましたけれども、うんうん、すごいね、まだやってたかったね、はいはい、スミラジ、そうだね、あっという間だった15回、あっという間でしたけども、またねこうやってみんなでね、できる機会があれば、うん、ね、またなんか同じような機会があればいいなと思います。さあ、そしてアニメ第22話から第24話最終回がなど放送されましたので、うんうん、そちらの感想も本当にたくさんいただいております。はい、では紹介していきます。まず笹井大熊さん、22話ミュウミュウのみんなの絆が本当に素晴らしくて、1日1回は見て感動で涙を流しています。8人はてな、ミュウミュウプラス白金赤坂さんプラスマシャの絆、うん、ミュウミュウ5人の絆、白金赤坂さんの絆、いちごちゃんの青山くんを思う気持ち、うん、エイリアンズのそれぞれの思うところがこれでもかと描かれて23話に続いたので、いよいよクライマックスというところにワクワクが止まりません、うん、個人的にみんながプレゼントしてくれたスマホケースが落ちちゃって、それを見ていちごちゃんがハッとするシーン、うん、プチ22話でスマホケース制作秘話を聞けて嬉しかったです。みんな可愛かった。赤坂さんがみんなを普段通りに温かくお帰りなさいと迎えてくれるシーン、ミントちゃんがいちごちゃんをビンタしてみんなで書き寄るシーン、最終決戦に向かうみんなを白金と赤坂さんが見送るシーンに特に心打たれました。最終決戦に向かうみんなを白金と赤坂さんが見送るシーンは18話の回想シーンと重ねて描かれていて、白金と赤坂さんはどんな時も2人一緒に支え合って頑張ってきていて、でも今は地球の未来をプロジェクトの悲願を託せる5人プラスマシャの大切な仲間もいる。そして赤坂さんが白金を今まで温かく包み込んでいたように、今度は2人でミュウミュウのみんなをお帰りと温かく出迎えるために信じて待つんだなと胸が熱くなりました。そうですよね。続いてストロベリーわたあめさんからです。23話見ました。いよいよ最終決戦、いちごたちの成長を実感できた回でした。パイを迎え撃つレタス、タルトと向き合うプリン、パワーアップしたキメラアニマと戦うミントとザクロお姉様、
いずれ劣らぬ厳しい戦いですが、悲壮感などは全然なく、むしろ清々しいまでの力強さに満ちていたような気がします、うん、ミントの体にザクロスピアを巻きつけて駒のように飛ばす新技ミントエコースピンにはぶったまげましたよ。私もぶったまげました。本当に2人の息の合った連携攻撃でキメラアニマを仕留める流れは壮観で、うん、心が通じ合っているのをめっちゃ感じました。おー嬉しい。海洋博物館の件以来見違えるほど強くなったレタス、うん、敗れたパイに対し一人で戦っているわけじゃありませんからと強く語りかける彼女も、うん、共に戦う仲間たち、うん、そして古代と現代を生きる地球上全ての人たちの思いを背負って戦っているんですね、うん、自分を攻撃しようとするタルトを全力で抱きしめ、タルタル大好きなのだと涙ながらに訴えるプリン、溢れる涙をこらえきれず一緒に号泣するタルトを見てようやく友達同士になれたんだと微笑ましくなりました、うん、そしてディープブルー相手に苦戦するイチゴを必死に守り抜いたキッシュ、不器用だけど純粋なイチゴ愛が隠されていたのを感じつつ、最後の最後までキスマのキッシュにとりあえずごちそうさまじゃねえよとねぎらいの言葉をかけてあげたくなりました。そうね、確かに自分のこともっと気にしてって。本当だよ。続いてノムさんからです。第23話にていちごちゃんのピンチに駆けつけたキッシュの戦う姿がすごくかっこよかったです、うん、一時に好きな人を守るためにと思うとすごくグッとくるシーンでした、うん、ということで、うん、22話23話の感想をいただきました、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。いやもうね、いろんなことが起こりすぎて全てがクライマックスなんですよ、ね、でも皆さんちゃんとね書いてくださって濃ゆかった ね内容も内容で、ね、いやこのスマホケースは本当に、うんうんうん、ね、本当にもう、うん、もう涙ね、お前たちって感じ。もう隠れてそんなことしてたんかい。そうよ。なんかでもミュウミュウってさ全部がなんかもう愛だよね。なんか結局愛に行き着くっていう作品だからこそ、ね、すごい温まるし、ね、ほっこりする、ね、みんな自分のことよりもさこう相手のことを思って行動するからこそこう心を打つっていうのがすごいあるし、こう一人一人のね成長がやっぱり描かれてるから、ね、レタスが本当に強くなりましたよね。強くなりました。だって比べてみたら多分1話からねもう一回見返したら多分本当にピッタス、ね、母親の気分になるかもしれない。本当に強くなったので、ね、本当にこれはもうミュウミュウとね、うん、仲間に感謝ですよね、うん、一緒に成長してきてくれたので、はい、本当にぜひ見てください皆さん。またたくさん何回でも1話から24話までに何回でも見てください。お願いします。はい、うん、最終回第24話の感想もたくさんいただいておりますので、うんはい、そちらの方も読んでいきましょうか。お願いします、はい、まずあきかさんありがとうございます。全24話お疲れ様でした。ミュウミュウロスでまだ心にぽっかり穴が開いた状態ですが、これだけは言わせてください、うん、東京ミュウミュウが大好き。最終話ではいちごちゃんがエイリアンと共存する道を考えようとディープブルーに対話する姿がとても印象的でした。どちらかを倒してハッピーエンドではなくてどちらも幸せになれる道を考えるという考え方が全部諦めないのニューらしいなと感動しました。またいちごちゃんが青山くんとアクアドロップスする姿がとても可愛く、いちごちゃんにお姫様抱っこされる青山くんもとても可愛かったです。もしかしてニューの新ヒロインは青山くんだった。確かにいろんな青山くんを見れたのもニューの魅力の一つだと感じましたし、演じ分けられた内田さんが本当にすごすぎると思いました。地球を去る際にキッシュがいちごちゃんと青山くんの幸せを願うシーンは涙なしには見られませんでした。いたずらっぽいところは相変わらずでしたが、キッシュも最終話を通し大きく成長したと感じました。こうやって感想を書いているとニューはスミュージーちゃんやキャラクター全員の成長劇だったのかなと思いました。一生懸命演じる姿にとても勇気をもらいました。本当にありがとうございました。これからも東京ミュウミュウという作品が大好きです。スミュージーちゃんも大好きです。ありがとうございます。原作のアラモードやリターンがまたいつかで映像化されることを切に願って、うん、地球の未来にご奉仕するにゃん。ありがとうございました。ありがとうございます。さ
あ続いてパプリカが食べられないさん、ありがとうございます。最終回、原作そして2002年のアニメとも違う結末を迎えましたね。まさに令和の新しいミュウミュウを見られたという感じでした。ディープブルー様も星のことをちゃんと考えていたのだな、彼にも救いがあってよかったです。それぞれの道を進み始めるけど帰ってくるところはいつでも一緒なのもジーンときました。でも忍者のコスプレには笑えましたが忍者なんで、忍者なんで、忍者なんで、忍者なんでってことか。確かに本当に私も聞きたい。そしてキヨちゃんさん、ありがとうございます。スミージーの皆さんこんばんは。最終回の24話を見ました。いちごと青山くんが一緒にミューアクアドロップを一緒に持ってエイリアンの星と地球を一緒に救う場面を見て、これはすごいなと感動しました。いちごと青山くんが一緒にミューアクアドロップスを持っている場面を見ると、ウェディングケーキを切る共同作業にも見えました。確かにこんな素敵な最終回を迎えられて本当に良かったです。幸せな楽しい時間をありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあまだまだあります。セナムンさん、最終回はハッピーエンドで終わってくれて本当に良かったです。最後のタルプリ本当に可愛かったです。青山くんも無事に戻ってきてくれて安心しました、最後は青山くんが留学しちゃって、いちごと青山くんたくさん会うことはできなくなっちゃうけど、会えなくても好きな思いは変わらないのがいいですね。遠距離恋愛もなかなかいいのかもしれません。最後に東京ミュウミュウという素敵なアニメをありがとうございました。ふみみんさん、ありがとうございます。配信で知って視聴しましたが、かなり面白かったです。ついに放送は終わってしまいましたが、個人的にはこれで終わるのはもったいないなと思うところです。今後あるならば白雪ベリーが出てくるアラモードの話がアニメ化されることを期待しています。今後アニメ化をかけてクラウドファンディングがあるなら協力したいです。あら、そしてエアトさん、ありがとうございます。どうしても今の思いを形にしたくて初お便りを送らせていただきました。当時見ていた東京ミュウミュウが帰ってきてくれると聞いて喜んだのがついこの間のような感覚です。登場人物、変身シーン、バトルシーン、どれもが素敵で懐かしさを感じつつも、東京ミュウミュウニューとしての新鮮さやたくさんの魅力もあり、見ている人全員が心をぐっとつかまれているに違いありません。毎日、スミュージーのCD を聴きながら通勤していてパワーをもらっています。大好きなミュウミュウに出会わせてくれてありがとうございます。みんながいちごちゃんで、ミントちゃんで、レタスちゃんで、プリンちゃんで、さくらさんでいてくれてありがとうございます。本当に感謝の言葉しかありません。これからもスミュージーの皆さんを応援しています。もしチャンスがあれば8月のスペシャルライブに参加させていただきます。改めて一区切りお疲れ様でした。あまり語彙力と締まりのない感想になってしまいましたが、スミュージーの今後の活躍もより良いものになりますよう願っています。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでたくさんいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。24話最終回もね、本当に感動シーンがいっぱいありましたけど、泣いちゃったね。泣いちゃいました。泣きましたよ、ね、みんな一緒かなそれは。始まった瞬間に、最後だっていうのと内容で、もうぐちゃぐちゃにしてよ感情。いや本当にたくさんのお便りをいただきまして、でも皆さんのね、なんか活力になっていたら嬉しいなと思います。さあということで、このラジオでもたくさんメールの方を募集させていただきましたが、メール紹介はここまでとなります。はい、今までたくさんのメール、お便り、たくさんありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、そしてお知らせもしていきたいと思います。はい、まずは東京ミュウミュウニューの挿入歌とオリジナルサウンドトラックが7月5日に同時リリースになります。やった。今2日なので、はい、3日後の5日ということですぐなんですよ。あっという間だ。待ちきれない。はい、楽しみにしててください、さあそしてなんと8月13日日曜日にはスミュージースペシャルライブオンステージが開催されます。開演が14時30分、終演が16時半、なんと2時間たっぷりございます。やったー。もう来月？やばい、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 やばい。まあ皆さんご存知かもしれませんが、皆さんなんとキャラソンの方もありますので、そして2時間ということで、まあ
ね、きっとねあんなことやこんなこと、うん、あんな曲やこんな曲やるんじゃないかなと思っております。ばばばばです、ね、皆さんぜひ楽しみにしてていいですよっていう、はい、いやだけ皆さんも、ね、もうすごいことになっちゃうすごいことになっちゃうぐらいすごいことが待ってる、うん、お水2リットル持ってきてもらわないと持ってきてくださいタオル必須本当にぜひ楽しみにしててください。そして終演後にはお話し会もあります、うん、7月4日火曜日23時59分まで抽選販売受付中です、うん、みんな悔いのないよう必ず会いましょう。会いましょう。会いましょう。お願いします。さらに6月28日にブルーレイ &DVD4 巻がリリースされました、うん、11月12日に開催されるイベント東京ミュウミュウニューメガマルパーティー昼の部の優先販売申し込み券もついております。皆さんもちろんもうお手元にゲットしておりますよね、うん、もちろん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 。サイン入り台本が当たるキャンペーンも行っています。4巻は第1話から第4話いずれかのスミュージー5人のサイン入り台本でございます。応募締め切りは7月9日日曜日23時59分までです。5巻6巻でもキャンペーンはありますのでぜひ、うん、5巻はですね内田雄馬さん中村雄一さん白井雄介さんのサイン入り台本、6巻は岡本信彦さん山下大輝さん梅原雄一郎さんのサイン入り台本が当たります。すごい豪華、なかなかぜひゲットしてくださいね。お願いします。そしてイベント昼の部についてです。11月12日日曜日に川口総合文化センターリリアで開催されます。出演は私たちスミュージー5人と白井雄介さん石原香織さん岡本信彦さん山下大輝さん梅原雄一郎さんです。夜の部の優先販売申し込み券は7月26日水曜日にリリースされるブルーレイ &DVD 第5巻に封入されています、うん、じゃあ内容もちょこっと紹介しておきましょう、うん、第17話から第20話までを収録しています、うん、特製ブックレットのキャラ紹介キャスト対談インタビューは岡本信彦さん山下大輝さん梅原雄一郎さんです、うん、映像特典はプチ東京ミュウミュウニュー17話から20話、そして第17話第19話挿入歌シーン、うん、そして特典 CD はメガモルフォーゼミントバージョンとレタスバージョンです、うん、ついに来ました。そして7月26日を皆さんお忘れなくということで、うん、最終ブルーレイ &DVD 第6巻は8月23日にリリースされます、はい、こちらは第21話から第24話までを収録しています。特製ブックレットのキャラ紹介キャスト対談インタビューはてんてんと内田雄馬さんということで、うん、はい、楽しみですね、うん、映像特典はプチ東京ミュウミュウニュー21話から24話とプチ東京ミュウミュウニューの誕生日、そう主要から11人もいいですね。結構誕生日もねみんなそれぞれ可愛い内容になってますので、うんうんうん、3月20日に開催されたスミュージーライブオンステージの映像も収録されております。すごい、特典 CD はメガモルフォーゼのプリンちゃんとザクロお姉様バージョンということで、うん、ぜひたくさん聴いてください、うん、各館ブルーレイ DVD キャニメ限定ブルーレイとございますのでお気に入りのものをぜひねゲットしてください。はい、ということでたくさんお知らせありました。詳しくは SNS の方でTwitter というものをねありますので、まあ、TikTok も一応ありますので皆さん TikTok ね、ね、SNS の方もぜひチェックしてください。さあここで最後のスミュージー曲紹介のお時間です、うん、なんと最後の曲は My Sweet Heart ニューバージョンでございますはい、てんてんこの曲はねはい、大事な曲ですよね。もうね、うん、全員にとって東京ミュウミュウという作品を愛する、うん、全員にとって大切な曲なので、うん、最終回に流していただけて本当に感無量でございます、うん、じゃあそのまま曲紹介お願いします。はい、それではお聴きください。桃宮いちごでマイスイートハートニューバージョン。リボンを結んで笑ってみたら変わった私になれた気がした。小さな勇気が自信になる。あなたに会うまで忘れ
答えてスミュージー。皆さんから送られた質問にどんどん答えていくコーナーです、うん、前回いなかったリアンとももちんの、ねうんうん、答えから聞いていきましょう、うん、これが、選びがちなアイス、選びがちなアイス、好きなアイス、パピコ、ザ・クレープ、うん、美味しいよね、美味しいよね。遊園地の得意と苦手、大体得意だけどジェットコースターが一番好きです。あ、そうなの。苦手はお化けはちょっと怖いけど、はい、頑張ればいけます。叫びながらいけます。、はい、でも苦手です。ももちゃんは遊園地の得意、浮遊感がすごいひどくないものだったら、うん、ジェットコースターなんでも大好きです。苦手はお化け屋敷はマジでどんだけ金詰まれようが何されようが絶対に入りません。絶対なんだね。もう絶対に嫌だ。強い意志、意志感じたね。推しと一日過ごせますよって言われても嫌だ。あ、そうなんですね。だいぶ嫌だね。でも嫌だよね、お化け屋敷。本当にダメ。分かんないもん。そこちょっと違うかな。そうよ。はい、こんなイラスト描いてほしい。私はミュウミュウ5人のエイリアンバージョンを描いてほしい。おー、耳を生やして。確かに。めっちゃ気になるな。気になる、気になる。みんなに書いてほしい。いいね、私はシンプルになんか5人がわちゃわちゃ笑いながら話してるような風景を書いてほしいです。いいね、どっち、スミュージー、スミュージーの、あー、いいね、人間みたい、お願いします。そんな感じで、はい、これまでのこの答えてスミュージーでは46個の質問に答えてきました、うんうん、すごいね、すごい、すごいね。そうなんです、時間もないですけれどもね、うんうん、あ、まずは振り返りだ。皆さんお手元にあるこの答えてスミュージーのこれまでの軌跡をちょっとチラチラ振り返っていきましょうかね。難しいよね、本当に。いろいろ、駄菓子と、駄菓子、駄菓子1回目か、懐かしい、うわー、なんか懐かしいね。お気に入りのもの、あー、覚えてる、覚えてる。もう最初の方だもん ね、あ、なんか意外と抜けてるところもちょこちょこあるの、ね、うんうん、懐かしい。クリス、印象に残ってるクリスマスプレゼントとかね。あ、懐かしい。なんか季節を感じるよね。確かに。これ。46個もやってたんだ。すごいね。なんかもうほぼ私たちのこと全部知られちゃってね。なんかそうだよ、バレちゃってるじゃん。ね、結構マニアックな回答とかも。そうですね。あったね、あったね。さすがスミューシー。本当に楽しかったな、この答えるコーナー。ねー、このテンポ感も好きだった。あ、なんかなんかなんか、次次次。結構脳トレなんだよね。確かに。思い出すのと、うん、考えるのでね。考える時間ない。46個ってことは、うん、今日入れたらもう50超えるってことだよね。すごい、すごい。ではじゃあ記念処理好き、最後に答えてスミュージーやっていきましょうかね。やばい、今回もたくさんのお題をいただきまして、ありがとうございます。どうしましょう、ババババッと答えていきたい ね、全部いきたいよね、本当は。確かに、ポンポン、いけそうだから。じゃあお一人いけます、うん、どういく、どういく。これはどうする、こういく、このままてんてん、ライライ12、エリアンももちの順で答えていきますね。はい、ババッと答えやすそうなものを順位が抜粋します。選んでいこうか、お願いします。はい、皆さん、タルタルの可愛いと思ったところ。おー、いっぱいあるけどね。もういっぱいあるけど、ポンポンね。いける、いける、これ、これいっちゃう、これいっちゃう。じゃあ全部いきます。はい、なんだかんだ言ってなんか人間のことが好きなところ。もうシンプルです、ツンデレなところ。あー、はい、あの、アメちゃんもらってすごい喜んでるところ。はい、ちっちゃいところ。朗読劇でなんかパーティーあるよみたいな時に、およみたいな声が。マリア、おや、おや、みたいな。なんでタルタルかわいかったな。タルタルの可愛いと思ったところを教えてくださいをいただいたのは、青青みるみるさんです。お、ありがとうございます。ありがとうございます。もういっぱいもらってるからね。うん、ね、どんなスイーツが好きですかと、ゆきなさんから。うん、他にはケティさん、ケチャラ、マヨラーなど皆さんの好きな調味料は。ちなみに私のオスラーです。おー、いいね、オスラー。アリサさん、アニメが終わったので自分のキャラに一言か、今から挑戦したいことは。4ついただいてます、アリサさんから。あら、ありがとうございます。あと3つぐらい、じゃあ
そうだね、ちょうど50個になるから、ね、ちょうど50個ということで、うんうんうん、区切りよく50で終わりましたっていうね。じゃあ3つ、あと3つほど、あとさ、あれは、うん、自分で一番似てると思うモノマネを披露。あ、そうですこのモノマネね、避けてきました私たち、最終回だから最後の最後にやんないちょっとえ、マジでないんだってば。じゃあでもこれ似てるとか似てないとかなしで、でも待って、このストロベリーワタアメさん自分で一番似てるってダメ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 似てなくてもいい、うん、似てる確かにあ、でも自分だからね、自分では似てる最後モノマネで締めようよ、自称だから、うんうん、確かに50個ね。じゃあ何にする？ぴったりで次、いや、どうしよう。じゃあモノマネと、モノマネと、モノマネと、あれをケチャラマヨラ、うん、ケチャラマヨラ、調味料、好きな調味料、最終回と思えないほど簡単に答えてたなあと1個、あと1個、え、どれがいいかな、うん、答えやすそうな、いや、いっぱいね、あるから、はいはい、はい、このアンジュさん初めて送ってくださったスミュージの皆さんはどんなケーキが好きですか？あ、いいね、いいね、ケーキ、ケーキ、ケーキ、やっぱカフェミューミューだから、いいね、いいね、じゃあまずは調味料、調味料からいく、ケーティーさんからいただいたケチャラマヨラーなど皆さんの好きな調味料は、おー、調味料、あ、ね、2個でもいい、いいよ、オッケーオッケー、じゃあまずテンマから、うん、はい、ポンズラえ、なんて、なんてさポンズラポンザー、ひなた、わさび、わさびこれ、ひなた、わさびです。十二、しょうや、しょうぎや、しょうゆ、しょうゆ、しょうゆや、戸田二つあるんですけど、まず一ミラーと、コショウラ、あ、一ミラーコショウ、すごい、ね、ちょっと待って、え、調味料そんなにいっぱいだ、え、な、え、な、調味料かけちゃうなみたいな、うん、え、でもかけちゃう、バジル、バジラ、バジラかっけーよ、いいんだけど、バジラバジラだから、バジラバジラバジラなんかその動き調味料焼いてる、バジラいいね、はい、次行きますよ、ケーキ、ケーキ、ケーキ、アンジュさんからのケーキ、アンジュさんからいただいた、うんうんうん、じゃあ全部読みますね、オハスタリアタイしました、朝から見るスミュージーは格別でした、一人一人の色が可愛く輝くスミュージーの皆さんが本当に大好きです、アニメにはカフェミューミューで美味しいケーキはたくさん出てきましたが、うん、スミュージーの皆さんはどんなケーキが好きですか、テーマは絶対にタルト、フルーツタルト、おお、そうだね、タルト大好き、いや、全然考えてなかったそうだよね、2番目だもんね、ちょっと待ってください、ケーキでしょ、ケーキなんて全部好きなんだもん待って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 、え、ケーキでしょ、ケーキって何がある、ショートケーキ、チョコケーキ、モンブランとか、うん、はい、ひなた、もうめちゃくちゃ固いチーズケーキ、濃厚なのが、ジューニーはシンプルなショートケーキが好きです、リアンはイチゴのケー、イチゴのタルトなんかタルト後付けじゃない、イチゴのタルト私が好きなのは、なんだろう、モンブラン、おー、いいね、いいね、嬉しいよね、はい、あと1個、あ、じゃあ、モノマネストロベリーワタアメさんからいただいた自分で一番似てると思うモノマネを披露してください、なんでもいいんだもん、じゃあもう心を決めてやるしかない、じゃあ私いきます、テンマ、うん、関取り声で関取りさん、ここまでね、それ入ってるかな、お前どすこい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 ねえ、もうこれで終わりにしようよ、もうなんで関取りだと思ったの、私もそもそも好きだからねえ、うるせえよ、敬意を込めてすごい、もうこれは神回です、すごいね、ちょっとこの後みんな待ってるから、やばいよ、関取りなんてやりづらくない、ないもんだって、どうしよう、じゃあちょっと新ネタおろそうかな、すごい今すごい度胸だね、新ネタおろそうかな、やっぱ私オーディションではあのね、あのトトロのやつやったんですけども、はい、あれは結構もうお箱になってるので新ネタおろします、あ、何、篠原涼子さんのモノマネをする永野芽郁さんのモノマネ永野芽郁です、
篠原涼子さんのお名前にやります。生しょうゆに春が来たありがとうございました。ありがとうございました。すごいすごい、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 想像できて、すごい、ちょっと待って、2人すごい、ちょっとやりにくいんだけど、ちょっと考えろ、考えろ、怖いよ。人生でモノマネをしたことがないっていう。まさかスミラジで初披露、ね、まさかスミラジで新ネタ下ろすとは思わない。すごい、え、すげえ、どうしよう、ちょっとそんなにクオリティ高くないやつでもいいよ。いや、トダリアの笑い声、ちょっと待って待って、似てる似てる、二人発生した。ねえ、そうやって、じゃあちょっとトダリアンのモノマネ、あ、じゃあ2つあるんだけど、どっちが聞きたい？お、どっちも聞きたい、あ、どっちも聞きたい、どっちも聞きたい。1個まず、競技、競技、あの、音のモノマネ、あ、あの音ね、あの卓球をしてる時の音、いきます。やってる、マニアック、マニアックです。はい、そしてこちら私も新ネタいきます。はい、アンパンマンです。おいきます。アンパンマン。リアンだけなんよ、もうトダリアンだよそれ。確かにリアンがアンパンマン、ちょっと成長してくんだよ、見てくんね。アンパンマン、ほらそれしか言えないけど、よかったよかった。桃井ちゃん、これ一番やったことない人がさ、一番最後が一番辛いから、どうしよう、あ、辛い、何やる。じゃあたまによくわかんなくなる天馬。おー、やだ、痛い痛い。じゃあなんか例えば何かを、その胸キュンとか、なんか何かを振られた時にやる、なんか天馬、はい、じゃあ、シチュエーションつけるね。怖いよ、私宇宙から来たの。だから月に帰らないといけなくて、だから、あ、ちょっと待って、ももちんどうしよう。ちょっと待って、いや、これそうですよ、そうです、これもう一言一句こんな感じだよね、ドン引き、ドン引き、自分にドン引きしたい今。え、怖い怖い、てんてんこんな感じ、てんてんこの11人仲良くしてくれてありがとう。ごめんね、最終的にびっくりしちゃった、あんな意味不明な、あ、ちょっとよく見てくれてるね、ありがとう。いや、最終回にふさわしい、はい、お題ありがとうございました。ありがとうございました、ありがとうございました。すごい、ちょっとどっと疲れが、すみません、熱い。以上、答えてセミュージーでした。ありがとうございました。なんだこれ。続いてはニューテアン、はい、私たちの趣味や特技、好きなことや知ってもらいたいことをプレゼンするお時間でした、いやー、これまで12回やってきましたけれども、ももちんとりょうちゃんが3回、てんてんとみらいとりあんが2回でしたね。なんか他にもプレゼンしたかったよみたいなのある？これまでめっちゃいろいろね、あったけど、独特なのがありました。忍たまから始まり、本当だね、フローリングで終わる。本当だ、12日目ですね、12が12回かぎしめ。でも結構ね、あのリップとかね、なんか分かりますっていう方、優しい世界、結構みんな大地感じてんだなって。でも私、あのカタカナ最初にやったんだけど、これずっと迷ってて、直前まで好きな、あの私四字熟語も好きで、四字熟語かカタカナで攻めるかずっと迷ってて、じゃあ四字熟語バージョンもできたんだ。いつかね、いつかは。いいね、メランコリーを憂鬱に変えるっていう、あ、相互変換、相互変換。あ、なるほどね、なるほどなるほど。ちなみに一番好きな四字熟語なんですか？わー、迷うけど、2023はバージョンなんだ、バージョン変わるんだ、やっぱり満身創痍、あー、テーマですね、やっぱりこれだけはもう譲れない、満身創痍。なるほどね、武器とかも好きだから、武器もいつか披露して。武器、何武器って、やだ、なんかなんか神話が好きで、あー、神話出てくる、そうそう、私北欧神話が一応好きなんだけど、レーバティンっていう武器が好きで、それをいつかこうみんなに
披露できたらななんて、うん、みんなポカーンなんかもうみんな口開いててなんか何それいいねでも勉強会ねなんか詳しくなりそう、ねね、いいね学びましょうもっとやりたかったねこれも、ね、いつかまたねどこかで披露しますかしたいですねプレゼン会プレゼン会、うん、はい皆さんいろいろなプレゼン聞いていただきありがとうございましたありがとうございました、はい、ということでニュー提案でした。ラジオでチャレンジスミュージー番組をね振り返るクイズとか序盤をやっていたのに気づけば後半ずっととぴったりサビ出しチャレンジをやっていたコーナーとなっております確かに2回前にですね、うん、パーフェクトリアン先生がノリノリでですね、はい、我を忘れサビまで歌ってしまって大失敗というすいませんでした、すいませんしっかり今日は頑張ります。今となっては元パーフェクトリアン先生でございますが あ、はい、あ前回、はい、天馬日向ジュニがキャラソンで、はいね、修行しましたよ、はい、ライライすごい惜しかったよ、うん、はいもう1秒とかじゃない 0.777みたいな感じで、うわー、マジか。本当に悔しかったんで、あの日は結構落ち込んで帰りました。真面目だ結構落ち込んで帰りました結構そんでも今日挽回できる。今日そうです。そう今回はね、5人で、うん、そう5人でラストチャレンジということで、うん、はい、メガモルフォーゼの48秒付近の1サビ、最善力メタモリフォーゼのサーがドンピシャで聞こえてきたら成功、はい、チャンスは一度きりスミージー全員の呼吸を合わせて、はい、皆さん、はい、準備はよろしいですか。はい、はい、うん、私たちならできる。できるよ。なんだってできる。できる。できる。え、いつものエンジンやる。あ、やるよ。ライブ前にやる。よし、手もつける、うん、手もつけとこ。いちご、ミント、レタス、プリン、ザクロ、スミージー。よし、行けます。はい、それではお聞きください。スミュージーでメガモルフォーゼ。メタモレ私救うくなった世界を超えて宇宙まで、ニャンパカパンニャンパカパン最近近く下っていこう、ニャンパカパンニャンパカパン東京ミュウミュウ、ニャンパカパンニャンパカパン、さあもう一回ニャンパカパンのパンパパン、早いかな。願い事は一つじゃ足りない、流れ星は多くこきぼう、お約束もグレイに飛び越え、叶えた夢を叶えましょう。ゆっくりするわ。おここで歌えば乙女たちの純情一度きりの命を燃やすだけ、まっすぐにさあさあ皆様お立ち会い、寄ってらっしゃい見てらっしゃい、とびきりの私たちにメタモルフォーゼしちゃえば何にも怖くない。ストップ。え、早い気がする。ちょっと早い。1秒早い。1秒すごい、うん、でも48秒って結構すぎるよ。ちょっと早いんじゃない。わかんない、わかんない。え、良いです、良いと思います。大丈夫でしょうか。まあ、でもももちゃんがちょっとゆっくりにしてくれたから、ちょっと確かに挑戦して挑戦してくれた。なんでちょっとゆっくりした時みんな不安になっちゃってる。やりすぎやりすぎってめっちゃ急いでそのすごい挑戦じゃん。みんなでも最後だからさ、ぴったりここは大丈夫だよ。大丈夫、いける。じゃあ OK でしょうか。何回立ったと思ってんのよ。そうよ、そうだよ、修行もしたんだから。そうだよ、もうこれは大丈夫に決まってる。じゃあそれでは、はい、音出しお願いします。うわー、待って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 、え、待って、ゼロ、もうズレゼロじゃない。あ、本当にぴったりだったって。うわー、感動で泣いちゃう。すごい。え、皆さんやらせじゃないですよ。やばいやばいやばい、すごい。一回歌った小町の調整が効いた。で、てってんの早早巻き、ちょっと巻き巻きも効いた。すごいね、助け合った。やっぱさ、スミュージーってやるときはやるんですよね。ちょっと一個いいですか、はい、あの未来、あの、はい、早いよって言ってましたよね。あのずっとあれ、あれ言いましたか。あ、言ってないか。早いね、もうぴったりだと思いました。ぴったりだと思いました。元パーフェクトリアン先生からしても、はい、まあ自信は満々でした。ぴったりだと思いました。はい、いやすごい。いや、最後の最後にまさかこんな大成功がすごい。気持ちいい、気持ちいい、最高。うわ、終わり気持ちいいな、素晴らしい締めだ。いいね。
落ち込まなくてすごい、はい、ということでこれまでクイズなどなど、はい、ピタリサビ出しチャレンジなどありがとうございました。ラジオでチャレンジスミュージーでした。ときめき一期一会に誘惑なんて勝てない。我慢は体に良くないんでしょう。たっぷり一口で東京ミュウミュウニューラジオスミュージー第15回も閉店の時間が近づいていきました。のみごめんなさい、近づいてきました悲しいごめんなさい。スミュージー全15回やってきましたけど、はい、あね、一人一人ちょっと軽く一言いただけますか、うんうんうん、はい、私からスミラジ全15回、本当にありがとうございました、うん、プレミア公開でチャットしてる方とかもいらっしゃって、うん、こんな私たちのね、もうほぼ楽屋みたいな、もう何も隠さず楽しく5人で話してるのを皆さんなんか、うん、毎回楽しく聞いてくださって、こういうラジオをやるっていうのは結構夢でもあったので、うんうん、こうして大好きな5人と一緒にできたの本当に嬉しかったなと思います。まあね、これもスミラジも残りますので、何回も聞いてくれたら嬉しいなと思います、うんうん、またいつか会える日を楽しみに。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあ戸田が感想を言いたいと思います、うん、はい、15回ありがとうございました。自分たちのラジオをやるっていうのがすごい目標にしてたし、やりたいねってみんなですごい言ってたことだったので、うん、ラジオ始めようって言われた時にすごく嬉しくて、うん、しかも YouTube 初めね、 YouTube だけだったけど音声さんでも配信されて、うんうん、いや本当になんか皆様のおかげだなって本当に思います。本当にありがとうございました。そしてね、このラジオを通してよりスミュージー5人の中身を知っていただけたかなっていう、うん、私で言うとすごい笑い声がすごいとか今日一度すごいぜひ皆さん私の笑い声集を作っていただけるとすごく嬉しく思います。本当にスミラジーありがとうございました、うん、はい、続いてジュニーです。いや、今まで15回の放送、たくさんのお便り、そしてその、うんうん、プレミア公開でのチャット、うんうん、そしてたくさんのスミラジをつけてのツイートもね、本当にありがとうございました、うん、毎回毎回本当に汗をかくくらい楽しくてスミュージーのメンバー本当に大好きだなっていうのを収録するたびに思いますし、うん、そう、皆さんのコメントなどなど見て改めてミキサーさんのことにも感謝と好きの気持ちでいっぱいでございます、うんうん、また復活できる日を夢見て今回は一旦スミラジさようならですが、うんうん、また皆さんと楽しいお話できるように頑張ってまいりますので、ありがとうございました。またお会いしましょう。はい、ということで日向です。第15回もご視聴いただけま、ご視聴見ては見えてはないよ、ご清聴かご清聴ありがとうございました。なんかね、15回もやらせていただいて7ヶ月も経っていたんだなと振り返るとあっという間だなと思うんですけど、本当になんかもう楽屋裏、まさに楽屋裏というか楽屋の中で話してるようなスミュージーの本当に何も隠さずもうね、もうありのままを出したラジオだったんですけど、ラジオが始まるってなった時に多分こう、なんて言うんだろう、グループでこうラジオやったりするとそのなんかラジオのカラーって出るんだろうなってずっと最初に思ってて、うんうん、スミュージーはどんなカラーのこうラジオになるんだろうな、作っていくんだろうなってずっと思ってたんですけど、やっぱりスミュージーはスミュージーでやっぱりスミュージーはスミュージー色で、でもなんかそれがすごくこう、なんだろうな、皆さんとこうよりこう、なんだろう、変な壁とかも作らずこうより近いところでお話というか、なんかこう、なんだろうな、対面じゃない、なんて言うんだろう、心を通わせる瞬間だったんだろうなと思って、すごい嬉しかったなと思ってます、うん、そしてたくさんの本当にこれまでお便りもいっぱいいっぱいいただきまして、すべて毎回ね、うん、毎回ラジオの収録する前にすべて私たち目を通させていただいてますので、うん、しっかりと皆さん届いてますよっていうのだけはお伝えしてさせてください。本当にこのね、お便りの言葉とかで私たちすごく励みにもなってましたし、次のライブ頑張ろうっていう活力にもたくさんなってました。皆さん15回まで本当にありがとうございました。またどこかでお会いしましょう。ありがとうございます。はい、では最後に天馬から
とみんなが言ってくれてたんですが、やっぱりラジオって一つの目標でもあったので、こうして5人でやることができてすごく嬉しかったし、1回目はすごく緊張したけど、こうだんだんね、こう MC というかパーソナリティを続けていくにつれて、こうどんどんお話とかも成長を見ていただけたんじゃないかなと思います。手紙もね、みんな言ってくれてたけど、ディレクターの方がびっくりするぐらい、本当にこんなに普通は お便り届かないよっていうぐらい愛のこもったお便りを毎回送ってくださって、うん、私たちは本当に愛されているんだなっていうのを感じました。私自身こうやってラジオを通してメンバーの知らない一面が見れたりとか、もっと好きになっちゃったなっていう部分がたくさんあったので、皆さんにもより私たちのことを知っていただける時間になっていたら嬉しいです。一回終わってしまいますが、うん、まだまだ私たちのイベントございますので、うん、そこでまたお会いできたらいいなと思います。次は8月13日のスミュージースペシャルライブオンステージで会えちゃいます。さらに11月12日の東京ミューミューニューメガモルパーティーでもお会いすることができますので、まだまだイベント盛りだくさんなので、気を抜かずに私たちのことを応援していただけたら嬉しいです。はい、はい、それではラジオスミュージー、お相手は桃宮いちご役天満祐希と、藍澤ミント役日向未来と、緑川レタス役十二涼子と、ポンプリン役ドダリアンと、藤原ザクル役石井桃香でした。ご来店ありがとうございました。またのご来店お待ちしています。